皆さんこんにちは、文ちゃん先生です。今日はですね、簡単に作れる八宝菜やってみましょう。八宝菜基本になるお野菜はですね、キャベツか白菜です。これ今白菜100円で売ってたので、これ100円で買ってきました。キャベツでも大丈夫です。人参、玉ねぎ、それからこういう風な椎茸も余ってたので、エリンギですけど、これ余ってたので、まあ、これも使いたいと。要するに冷蔵庫の中にある余り物のお野菜があればですね、まあ何でも適当に切ってやればいいと。でニンニクがあればニンニク使いますけれども、まあなくても全然大丈夫です。とろみは片栗粉を水で溶いて使います。さて材料を切りました。これはですね、ニンニクと生姜のすりおろしです。これは水溶き片栗粉です。でこれ豚肉そのまんまです。これエリンギこのようにこう切りました。人参はこういう風にして切っています。玉ねぎも、だいたいこんな風にしてこう切りました。適当な切り方で結構です。で白菜は芯の部分もこういう風にしてこう切ってます。それからざく切りで葉っぱの部分も切っていますという風にして、まあ、こんな状態にしてやります。で中華スープの素なんですけども、まあ、これが決め手になります。で僕今日はこのウェイパワーっていうのを使ってますけれども、鶏ガラにお醤油をちょっと足してあげても結構です。これにお湯を入れます。ザーッとこれぐらい、300cc ぐらいですね、入れておきます。まあフライパンいっぱいだとこれぐらいだと思うんですけども、これこうお湯を入れて一回こう溶いておくんですよ。これはこれで溶いておきます。さあこれでもう下準備 OK です。さて一番最初はですね、まあ、フライパンにちょっとこうごま油を入れていただいて、サラダ油でも構いませんけども、でここにおろし生姜とニンニクをまず入れます。で香りをこの油の中にこう一旦含ませます。で含ませたらお肉だけ先にちょっとこう炒めて、で炒めた後もう一回こう取ります。そうしないとね、肉を炒めて野菜炒めてってもう全部一気にやっちゃうと、お肉だけちょっとこう硬くなっちゃいますよね。だから肉だけ一旦炒めて取り除くというやり方をします。さて肉はですね、まあ、こういう風にしてこう一旦炒めたのでこれ置いときます。そうしたら今度は硬いものから炒めようということで、玉ねぎ、それから人参、こういうの硬いですよね。ですのでまずこれをこう炒めていくというやり方をします。でちょっとこう油を足してあげて、こんな感じですよね。で油が回ってきたら今度は白菜の芯です。これもまあ硬いので、まあ、硬いものからまず入れていったらいいかなというふうに思うんですね。エリンギとか椎茸とか入れてあげて、で最後白菜の葉っぱの部分ですね。キャベツでも構いません。まあ、こういう風にしてちょっとこうしんなりさせてあげるということですね。でフライパンにねこう山盛りになっても結構
下がっていきますから、そんなにあの量がすごいわけではありません。で、ここにさっきやった中華スープの素でこう溶いたやつをですね、こう入れてあげるんです。まあ、これが味の決め手になります。ちょっとしんなりさせたいという時にはね、こう蓋をして3分ほど置いときます。さて、かなりこう減ってきましたね。まあ、こんな状態にこうなってると。そうするとここでちょっと味を確かめるんですよ。まあ僕は薄味なのでこれぐらいでしょうね。そしたらここに豚を戻し入れます。少しこうレモンを絞ります。ちょっとこう酸味がある方がうまいですよね。で、あとはここに水溶き片栗粉を回し入れる。これでこうとろみをつけていきます。自分の好みです。どれぐらいのとろみにするかっていうのはもう自分の好みでやっていただければ結構です。で、僕はもうこれぐらいのとろみでいいなと思うところが来たら火を止めていただいて、で最後にネギをまぶすと。で、好みによって塩コショウをしていただければ、はい、していただいてもいいのかなというふうに思うんです。で、最後の風味付けなんですけど、ごま油を一かけやってあげると。そしたら、まあ、八宝菜のいい風味が出てくるかなというふうに思います。美味しいのでぜひとも試してみてください。八宝菜ですけれども、冷蔵庫の中にある余り物のお野菜であれば、まあ、何を入れても構わないし、牛肉であったとしても鶏肉であったとしても豚肉であったとしてもお肉も合わせても構わないし、別にひき肉にしていただいても美味しいというふうに思うんですよ。まあ、余り物を使って何かやろうかなという時には、一番簡単な方法が八宝菜で、味もですね、今も一番シンプルに、やりましたけれども、いやパンチ欲しいなというふうに思ったら、お醤油とかお味噌とかオイスターソース、まあ、そういうものを足してもらってもいいかなというふうに思うんです。まあ、特にオイスターソースなんか使うとですね、ちょっと風味増しますし、和風に近い状態にしたいなという時にはね、お味噌入れてあげると美味しいですよ。